時間は適当に予測して、はい、この辺からもう行けますか？もう全然大丈夫です。でフラップ出してる時にスピードを出すと頭が上がっていきますんで、中速以下ぐらいです。ああ、なるほどですね。はい。ロールできるんですか、これ。はい、バレルになりますけどそんなには回らないですけど、横からショットほどでもないですね。打角一つぐらい入れといてもいいかもしれない。はい。2つ目はやっぱエルロンが結構きついんで、もうちょっと調整しないといけないかも。回ります。ローパス。ローパスって言ったらローって立ててもいけます。トグルって言うんですか？はい。それやってましたね。ちょっと高のとここれを入れて、連動で。ラダーは思いのほか効きますか？すごい。ラダー満回入れてるんですけど、そんなに打たなくてもまあまあ効きます。何ラダー失敗。慣れればなんとか遅くても普通に行ってましょう。全然落ちて落ちますね、ちょっとね。なんとか横粘りしてる。これでそろそろ着陸体制。こっちじゃあ方向にもう一回行って、これを落
今はい解除、連動解除しますね。はい。で、一つ、一つ、はい。それで、もうフルフラップでも大丈夫です。はいもう一回着陸いきます。もう一回いいですか？面白いですよ。もう一回いいですか？全然いけますよ。はい。着陸ばっかりやってください。もう後ろですはい。着陸の時にも何かできるみたいなんですけど。もう一回行きます。もう一回いきます。もう一回行きます。ちょっともう一回回して。はい。高いよね。実機っぽい。かっこいいですね。すごい。綺麗に